とても個性的な見た目から有名になった動物、ハタカデバネズミ。今日は彼らの生態について話しています。ハタカデバネズミの体のサイズは約10から13センチメートル。体重も約3080グラム程度の小型の生物。この毛が全く生えておらず、しわくちゃの合間にも倒れそうに見えるが、ハタカデバネズミは約30年以上生きることができる。本来は体の大きな動物ほど長生きできると言われているが、ハタカデバネズミはこのサイズから考えると、最大限長寿な動物と言われている。では、なぜこのように長生きなのか。ハタカネズミは加齢による死亡率の上昇や、身体機能の衰えという老化がほとんど見られない稀有な存在。また、人間やマウスでも生涯に半数以上が癌を発症すると報告されている。しかし、ハタカデバネズミは極少数の個体だけ癌の発症が確認されていない。また、もともとデバネズミ科の生物は全ての種類が地下で生活しており、もちろん同種の彼らも地中で生活を行っています。そのため、目は退化しており、この小さくつぶらな瞳は強い光は感知できるが、視覚はほとんどない。彼らの唯一の特徴である裸。同じデバネズミ科の中で彼らだけが裸なのだ。なぜ彼らだけが裸を選んだ理由は、暑かったから。理由はそれだけでないが、彼らが生息している地域は高温多湿なこともあり、毛で覆われていることで寄生虫の住処になり、体温調節も難しい。体温に関しては裸でももちろん体温調整は難しいが、もともと数十匹で固まって寝ることで暖を取ることができるため、裸でいることが不便ではなかったのだ。そんな彼らは真社会性の社会形態を持つ。彼らは平均75匹で構成されたコロニーを作って生活しており、その中でも特に厳格な階級社会が作られている。まるでアリやハチのように1匹のメスと数匹のオスのみが繁殖に関わり、他の個体は繁殖能力がなく、繁殖することがないので、他の仕事は穴掘り、巣の防衛を言って生きています。